リノッカさん、こんばんは。あ、リノッカさん、こんばんは。あ、アルミ大使さんもこんばんは。ハルさん、ヘチコンちゃんのんのぬんぬ。あ、ハルさんこんばんは。久々にちょっとドラクエモンスターズじゃねえ、ドラクエビルダーズ。こんばんは。あ、タイボさんこんばんは。アルちゃんもふもふ。ジンベエザマがこっち向いてる。ホテルとまだ鍛冶屋しかないんだよね。鍛冶屋ってか武器屋ね。ナッソさん、こんばんは。あ、ナッソさんこんばんは。素材作ってるな。ナッソさん、皆さんこんばんは。アルミラージさん、ハルさん、ふんぬふんぬ。あ、アルミラージさんこんばんは。それトイレもちゃんと作ったんだよね、従業員用の。アルミラージさん、ナさん、ふんどふんど。なさん、ふんどふんどふんどし的な感じ。リノッカさん、ナッソさん、ぬっぽぬっぽ。やめてやめて、なんだその挨拶。卑猥な感じしか感じない。なんだこの敷物は。ドキドキベッド、こんななんだ。すげえな、なにこれ。なかなかいいねこれね。広げるわ。ナッソさん、ビルダー化を。あ、前はあのこの時間の枠があのビルダーズなんですよ。なんで始まるまでちょっと。アルミラージさん、ふんぬ、ふんぬ、にふんぬ、ふんとだよ。ウーサー土曜の夜ってのに全然ならんわ。あら、ちょっとミヤポンさん、数ヶ月前にタイムスリップしたのか。バンは。ミヤポンさんこんばんは。ちょっと久々にビルダーズも起こしてみました。ダウンロード版なんかの、あのソフト差し替えするのめんどくさいからダウンロード版買っちゃいました。3000円、セールで3000円だったのかな。階段の途中で、まあ、アルミラージさん、キラーマシンさっさと作れ。キラーマシンさ、なんか配合表見たらさ、すげえやばくない？氷岩魔人、溶岩魔人とか必要みたいな感じの階段だったよ。無理じゃねえの？捕まえた方がいいんじゃないの？ナッソさん、それだで買うのか。それだで買うのか。あ、差し替えがめんどくさいから。差し替えめんどくさいのは、え、買う理由のあれじゃないですか。ダウンロード版買う理由の一つじゃないですか。ちょいちょい立ち上げるゲームだと。全然ちゃうわ。何のためにグリズリー育てたのだ。グリズリーと何掛け合わせんの。なんか俺の攻略本見たらさっきまで見てたんだよね。ちょっと待ってて。アルミラージさん、ゴーレムとグリズリーでキラーマシンやろか。ナッソさん、それだけでしたかお。それだけでした。ゴーレムとグリズリーでキラーマシンなの。マジで
ひらましあった。なんなんだろうな、これ。ゴールデンゴーレム、キングレオとかなんかなって。アルミラージさん、溶岩魔人と溶岩魔人派ゴールデンゴーレムやろ。そうそう、ゴールデンゴーレムになって、ゴールデンゴーレムから、このキングレオをわざわざ掛け合わせてキラーマシン作ってるよ、この配合表。すげえなんか、効率悪いな、それじゃ。ゴーレムとグリズリーか。オッケーオッケー。ちょっと久々に、ね、アルミラージさん、なんでテリワンしたことない私の方が知ってるのだすごいね。ちょっと久々にちょっとあの覗いてるわけですよ、開拓島の開拓状況はどんな感じか。アルミラージさん、そしてキラーマシンとユニコーンまたはキラーパンサーでキングレオになるのだ。キラーマシンと、あ、そうなんだ、ナッソさん、差し替え確かに面倒くさいですよね、わかる顔顔。そうそう、ソフトね。しかもさ、スイッチのやつって面倒くさいんだよね、あの一旦取り出さなくちゃいけない、あのドックからね、取り出さなくちゃいけないし、もうメモリ高い SD カード差し込んでさ、やった方が全然楽なんだよね。見てこのリゾート。おこんばんは。ダークオドレアム派倒せました。ダークドレアム倒せましたけど、インチキすげえ使ったんでなんか悲しい結末になりましたよ。アルミラージさん、グリズリー攻撃力上がるからカンストさせてから配信するのやろ。1週間前のこともわからんようになったのか。わかんないんだよ、つか酔っ払ってるからその当日のことすらわかってない。グリズリー乾燥させてからやるのがいいの。乾燥する、グリズリーを乾燥させるのか。オッケーオッケー、ちょっとそれをやってみましょう。見てください、このプールと温泉。まあダークドレアム DS 版をしっかりやりましょうって感じですね一応倒したけどもチート使いまくったのでなんだかなって感じになってます。アルミラージさん、キラーマシン作れと言ったらカンストさせてからすると言ったのはチート野郎やろがそうなんだチート野郎言うな、チート野郎、チート野郎って言うな。なかなかよく作ったよねここね。ケイケさんこんばんは。ぬわん、あ、ケイケさんこんばんは。見て、上天井なんかもスケスケにしてるのよ。こんな感じでリゾートホテルだね。ケイケさん、綺麗な建物ですね。そうそう、これ私作ったの。いや、途中で寝ちゃったけど、インチキしたのかい、草延長までしてたのに笑。そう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 、なんかね、もうあの全然歯が立たないことが分かっちゃったな。チンポ野郎言うな、チンポ野郎言うな。あ、チンポ野郎じゃない、ドサンコさん、早速ハードオフの写真を採用いただいてありがとうございます。あ、ドサンコさん、ありがとうございます。そういえば、吉尾さんを教育しているから、自動的にチート野郎になるんですわ、笑。アルミラージさんチートによるチートのための吉尾さん、あおか。じゃあちょっとそろそろ始めましょうか。ちょっと早いですけどね。どうだったっけ、こうか。で、こっちも変えなくちゃいけないんだよな、画面サイズが違うからさ。こうか。リノッカさん、チート野郎まだチート野郎だ、ね、アルミラージさん、チート野郎は、忘れました。ケイケさん、チンポ野郎とはどういう意味ですか知らないよ、知らないよそこ突っ込まないよ。じゃあ AFK 解除してやりましょうか。マイクの前でオッケーオッケー。リノッカさん、多分教育が無限ループになっているから覚えられない。それかもしかしたら長いのかもしれないですよね。
もう戻んないの？ゲー、ゲさん、チート野郎。やめろよ、チート野郎は。ナッソさん、顔顔顔顔。ゴーレムがオスで、ゲグリズリーまだいなかったっけ？今日は飲んでないんですか？飲んでる飲んでる。グリコ、これかな？おお。ジューベル11か。これ連れて歩かないといけないんだよね。ゴーレムとグリズリー、あ、連れて歩いてるじゃん。アルミラージさん、レベル上げないのかよ。上げる上げる。そっかそっか、だから連れて歩いてんのこれ。今分かったよ。アルミラージさん、カンストさせてから配合すると言ったやろ。よく覚えてるね、そんな1週間前のこと。じゃあ行きやっせ。ケイケさん、今日の猫みたいなのに頭は乗せてるんですか？王冠乗せてます。アルミラージさん、言った本人が忘れてるのがおかしいのだ。あ、そうだ、あれだ、いつもの通り、あれ、キメラの翼持ってかないとね。何ですか、ロミオさん。キメラの翼とあと手持ちのやつをみんな売っちゃおう。どの道手に入んでしょう、また。ケイ、ケさん、猫みたいなの意外素敵ですね。猫褒めて、猫褒めて。すごいね、ここのハードオフ全部あんのね。全部っていうか、ちょっと見えてないんだけど、足の姿で。ハードオフ、ホビーオフ、モードオフ、なんだっけ、あとなんかね、あ、ハウスオフか、オフハウスか、あんのよ。アモールの水あたり取っとくか。世界一の葉はもったいないか。素早さのため使った方がいいね。レミラーマスいらないか。ドサンコさん、一度に行くと全部でチェックインできると店員さんに教えてもらいました。わら。リノッカさん、そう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 、東松山店も大概やぞ。東松山店もそうなの？全部あの。すごいね、すげえな。ロッケスト持っとくか。モールファンタジーってあれなんで、ショッピングモールなってんだね。モールファンタジー。アルミラージさん、近所のお邪魔館で DS が2000円で売られてたわ。枠に画面焼け少しあるみたいやが、これ安いか？ DS って、DS たくさん種類あると思うんだけども、なんだろう。ものによりきりだね。その DSi とかだったらば、高いかな。アルミラージさん、赤色や。赤色、なんだろう。DS ライトとかでも高いと思うんだよね。DS。ゴンベイさん。和骨、無印より優しいんでしょうか？あ、ごめんさん、こんばんは。和骨ってなんだろう？無印より優しいんでしょ？よくわかんないな。なんだろう？ DSi だったら、まあ、綺麗だったらば、綺麗、画面焼けダメか。アルミラージさん、DSi やったら中古なんぼで荒らせる。DSi だったらば、1000円ぐらいからんじゃないですか。細かく探してれば、ジャンクで1000円ぐらいで、あの画面焼けてないやつで綺麗なやつとかも手に入るかもしれないですけども、2000円だとまあ相場かな。ただ画面がね、ちょっと焼けてるからね、ちょっともったい、あの2000円はちょっと高いかもしれないですね。ナッソさん、まあ金作するなら杖は旅の扉の中の道具屋で売ったら10倍で売れるんですよね。あ、そうなの？あー、そうなの？10倍？リノッカさん、そうなんだ。今日
初代 DS を580円で手に入れました。初代 DS 最近ね、綺麗なやつがなくなってきたからね、綺麗だったら580円だったら買いだよね。俺もね、初代の DS 結構探してんだよね、綺麗なやつ。もう全然買えなくなってきてる、綺麗なやつは特に。アルミラージさん、1000円であるんか。ウーサーなるまで DS でもやれたらなんかできるやろ。あー、リノッカさん、ね、少しこすれはあるけど、まあまあ。あー、じゃあお買い得だったんじゃないですかね。DSi とかはそうですね、1000円ぐらいでありますね。 DS ライトとかも全然今底値だと思うんで、玉はあるし、綺麗なやつで、よっぽど綺麗なやつで画面も綺麗、あの焼けてないやつだったらば2000円出してもいいかもしれないけど、2000円出して画面焼けしても傷があるって言うと、バッテリーが別売りやからな。バッテリーが1500円するからな。まあ Amazon の1000円ぐらいだと思いますけどね。ちょっとそれも考えるとちょっと値段高いっすね。最近はまだ高いっすけど、はよレベル上げしろや。はい、行きますよ行きますよ。最近そんなにないけど、ちょっと前まで800円台ぐらいですかね、880円台はそのぐらいでしたよね、 DSi 綺麗なやつ。あ、もうあれなんだ、クリアしたのか。 OKOK、 ここの2つクリアしたんだ、両方とも。じゃあちょっとレベル上げを今日はやりますよ。ここら辺の敵のやつって、なんだろう、スカウトできるんだよね、確かね、噂では。なんかそんな話を聞いたことある。アルミラージさん、量産とこ DS のバッテリーの線余ってるか？ 1000 円でくれんか。DS のバッテリー線、ハードオフで330円で売ってるよ。DS のやつだったらね、 3DS のあのバッテリー線って充電器のこと、充電器のことでしょ。お、DS の充電器だったらば330円で売ってますよ。 3DS は高いですよ、1000円ぐらい安いんじゃないですか。 3DS はあの本体に充電器が付属じゃなかったんですよね。こっちでハードオフなんか聞いたことあらへんわ。リノッカさん、今DS 見たら上部画面の右側に 2mm くらい黒い線がある。あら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 、画面交換しないといけないね、綺麗に使いたかったら。DS は結構ストックがあるよ、綺麗なやつ。 DSi か、赤のやつで綺麗なやつ2台ぐらい持ってるのかな。焼けてないと思うんだけどね。アルミラージさん、お邪魔感で DS のバッテリーの線1500円はするぞ。高いね、高い高い。アルミラージさん、余ってるんやったら1000円でくれや。高いね、ぼったくって、俺すげえぼったくになっちゃうじゃん。ナッソさん、毎回書いてるけど、できるよくさ、しかもなんか特別特技付きってダブル何回目になったかな。何回書いてるけどできるよ、しかもなんか特別付き、特別技付きって何。1000円スパチャで送るからくれ。もう それなら本体とかみんなあげるよ、本体とか。何だっけ、毎回書いてるけどできるよ、何の話だったんだろう、それは。ナソさん、ちょっとすでにあのその会話の内容を忘れちゃってんだけど、すいません。綺麗なやつを転がしたの気がするな。ナッソさん、他国のマスターのモンスター。 あ、そうなんだ。アルミラージさん、あ、なるほどなるほど。DS込みで2000円でくれるんやったら2000円スパチャするで。あ、じゃあ2000円くれるならば、あれよ、なんか付属品いろいろあげるよ、送ってあげるよ。余ってるやつとか。
スパチャじゃないよねほぼ売買契約だよね。そうなんだ、敵国のやつ。じゃあ肉とか上げてればそのうちなってくれる場合が、でも確率低いよね多分ね。アルミラージさん、何色あるんや？アートでちょっと見てみるけど。でもグーグルに手数料取られる。ああまあ取られますけど、まあいつよそこら辺は。黒と白と赤はあって、赤はバリ綺麗なやつが2台あって、1台はなんかちょっと画面焼けしてたような気がするんだよな。ちょっと後で見てみるけど、なんかソフトでも余ったらあげますよ、一緒に入れときますよアルミラージさん、スパチャ派グーグルに取られるからあかんな。アマギフ送ろか。 PC 上からだと全然取られないんだけどね。まあいいっすよ、気持ちなんでどの道安く買ってるし。シゴルさんこんばんは。あ、シゴルさんこんばんは。アルミラージさん、あれ DS って送料なんぼするんやろ？送料なんぼ？あ、まあ送料込みでいいっすよ。どの道激安でゲットしてるし。ナッソさん、シゴルさんこんばんは。そうだ、ここら辺一つ目ピエロとか、あ、そうだね、登録させても忘れたわ。アルミラージさん、送料のがこうつくんちゃうやろか。神奈川からレイベの村屋が。あー、まあ今どのぐらいだろう。一番下で880円とかつまい送料、こんな、まあ500円ぐらい乗せとけばいいっすよ。じゃあ後であれ、DM で送ってください。そこに送りますんで。アルミラージさん、1000円近くかかるんか。まあまあ取られるな。ドサンコさん、レターパック使えば全国500円だと思います。あ、リノスカさん、レターパック使えばいいのか。匿名配送派全国一律じゃないの？匿名配送って何それ、そういうのがあるの？レターパック使えばいいのか。わし一応偽名で送りますんで。アルミラージさん、レタスパックなら DS ぐらいの大きさでも配達できるのかな？できますね、できるできる。500円でいけるわ。本名ゴンザレスヨシオで送りますんで。リノッカさん、匿名配送サービスやっているところあるでしょ？手数料かかると思うけど。 あれね、前なんだっけ、 U パックのやつだと、まあ検証の時にはや、あの検証っていうか、あのプレゼント企画の時に使ったことあるんだけど、まああのアルミラージさんだと多分途中でやり取りしてると切れると思うから。U パックのやつがね、アルミラージさん、そういうのしたことないから全くわからんのでしたい。だからね、多分ね、やり取りする最中途中で絶対切れると思うんだよね。だから DM で住所送ってもらえればこっちからあの匿名で送りますんで住所間違えないでくださいよ、その前にあのDM で送る住所2度3度確認してくださいよ。レターパックは電話番号まで必要なのっけ、あれは。必要だったような気がするな。
一応プレゼント企画の時にはU パックのやつで対応してくれる人限定でやりますんで、さすがにね公に名前さらされちゃうと結構きついんでなんかのあった時にね、一応匿名で送りますんで。アルミラージさん、アリア半島レイベの村南東の森1ブロック茂みのとこ23の17や違うだろうよそれはアルミラージがいるところでしょ生息地、アルミラージの生息地でしょ。どうやって送るんだよ。お、なんかあれだね、キメラの翼が手に入ると嬉しいね。アルミラージさん、そこに妖怪ポストみたいなのあるからそこに至急メールくれや意味わかんねえよ妖怪ポストみてえのってなんだそれ。全然あれでね、レベルが上がんないっすね。あ、でもグリコさん13まで上がってる。ゴレムスが全然上がんない。とりあえずゴーレムとこのグリコがレベル上がって合体するから、乾燥っていくつぐらいまでかかるんだべこれ。アルミラージさん、まあ後でグム送るわ。グム送るDM じゃねえのかよ。グム送るのかよ。ナッソさん、レトロダウンロードしてみたけどだいぶ情報整理されててやりやすいじゃないですか、わら。え、これですか。情報整理されててレトロ DL ダウンロードしてみたけど情報が足んなくて判別できないっすゲードラクエモンスターズレトロのことかな。ナッソさん、これですねー。あー、これ、なるほど、なるほど。画面がね、いろいろ見えるしね。これ一応ゲームボーイの画面になってますけど、こっちの方はいろいろと画面が広がってて見えやすいんですよ、いろいろ。別なスペースのところに、作戦内容とか地図とかが全部出てるんですよね。画面変えなくても、情報が見れる、ね。アルミラージさん、あれ住所ちゃんと書いてたら名義派アルミラージでもその住所に届けてくれるのか。一応家にはアルミラージの家と書いてるけどな。まあ来る可能性は高いですけど。配信では気がつかない。わら。そうですね、配信では気がつかないですね。住所返したら一応届くは届くみたいなんですけども、それはでも郵便局員の采配次第のところがあっちゃいますよね。リノッカさん、表札に書いておいた方がいい。表札に書いておけば大丈夫だと思いますよ。表札のところに一時的にちょっと貼り付けておけば大丈夫だと思います。でレターパックの多分電話番号があるから。表札どころかデカデカ書いてるぞ本当かよ、恥ずかしくねえのかよそれ。アルミラージの家って書いてんの。アルミラージさん、バキハウスみたいにな。ナッソさん、通りでセレクトで地図見ないと思ったわ、草顔。あ、ナッソさん、なるほどなるほど、そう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 、わし見えてるからね。しかも戦闘中には全部のレベルとか、あと強さ、守備力とかも全部出てるんです、攻撃力とか。今グリコなんか攻撃力209ですよ、レベル13にして209よ、すごくない。
ちなみにゴレムスさんの攻撃力は61ですよ。グリコさんは209ですよ、攻撃力。すごくない？アルミラージさん、喧嘩上等、五穀尊王って書いてるわ。やべえ家じゃねえかよ、やべえ家じゃねえかよ。やべえわ。あれだね、絶対関わりたくない人だよね。なんか外目から見たら魔物の餌。アルミラージさん、ちなみに薬草を敵に使うと魔物の餌と同じ効果あるぞ。なんか仲間にもあるみたいだよ、なんか聞いたら。そう、野生度はみんなゼロかな、ゼロだな。モテねえや。まあいいや、どの道戻ってくる。ナッソさん、6で、あんだけ地図見てるのにずっと謎だったよ、わらわら。6なんか未だに地図覚えてないから。アルミラージさん、毒消し走破骨付き肉と同じ効果、仲間は野生根を下げるだけ。おー、そうなんだ、へえ。知らんかった、それは。あれ、溶岩魔人？ゴールドマン？なんで。アルミラージさん、ただ相手が毒状態で毒を治して骨付き肉と同じ効果や。あ、なるほどね、なるほどね、そういうことか。アルミラージさん、溶岩魔人取れたらゴールデンゴーレム作れるぞ。そうだよね、ミヤポンさん、敵に薬草を使って仲間にしようとしてたやん、知らなかった、肌アウト、わら。先に、ああ、いや、違います違います、それと途中からが。アルミラージさん、敵って溶岩魔人派村におるやろ。村におる？そうなの？何だっけ？言うこと忘れちゃった。なんだろう、この対戦相手の仲間、対戦相手というか旅の扉を使っていく人が連れてる魔物、それも仲間にできるのかなっていう話からなっていったんですよ。あ、ならなかった。おしおしおし。これなんで買ったの？これ配信のために買ったんじゃないんだよね。個人的に買ったんだよね。実は。アルミラージさん、肉派何回も使わない意味ないぞ。野生根を下げて仲間にするシステムなのやからな。ああ、一応なんだろう、戦闘中今何回か使ってましたよ。2回、3回は使えなかったか。手に入るときは連チャン手に入る、ね、ナッソさん、回しもフリクラスじゃないと希望薄いですね。ダン、ヘルプ8さん、ヒ、ファクトリー。あ、ダニエルさん、こんばんは。ダン、ヘルプ8さん、ダニエルさん。あ、そうなんですよ、日本語だとミスターイコール3なんですよ。ミスターイコール3。ミヤポンさん、別に欲してない時はいっぱい出てくるキメラの翼、わら。ミスターイコール3。3がね、数字の3になっちゃうね。ダメだ。アルミラージさん、ヤマちゃんの手羽先。世界の山ちゃん。世界の山ちゃんだってさ、世界進出しないでしょ、山ちゃん。ゴンベイさん、
前列と後列の交代派できない仕様？前列と後列？アルミラージさん、キメラの手羽先。キメラの手羽、そういうことね。ナッソさん、そんなもんですよ。ミヤポンさん、わら。え、なになに？特技？え、なになに？え、見てなかったんだけど、どういうこと？あ、なんか忘れろってこと？え、どうしたらいい？これ、火炎の息、ラリフォーマー、キアリー、おたけび？これあれだよね、ユニコーンだよね、お力を貯めるんじゃないかな。アルミラージさん、ヘホマ忘れようとしとるで。危なかったよ。仲間を呼ぶ、これ、力を貯めるいらないんじゃない？物欲センサーですね。わら、息やろ？アルミラージさん、息やろ。火炎の息いらないか。そっか、攻撃系の。アルミラージさん、火炎いらんやろ。オッケーオッケー、じゃあこれにしとくわ。あぶねー、ベホン忘れとかあったわ。これね、入れ替えできますよ、並び替え。ヘルプ8さん、このゲーム派ゲームボーイです。このチームはチーム V です。アルミラージさん、力ためもな。アルミラージさん、仲間呼び覚えたか。力ためもな、力ためもいらないよね、多分ね。このゲームはもともとゲームボーイですね。でも、スイッチで発売されたやつです。9つ目が来たからどれか捨てないとね。アルミラージさん、ゲームボーイですね。ゲームボーイ、それ意味が違うからね。ゲームボーイのやつを、最近スイッチで出たんですよ。スイッチで。なんでスイッチで買います今。アルミラージさん、ゲイのボーイ。ゲイのボーイって意味が分かんなくなってきちゃうから。何だっけ。並び替え、そうだ、抱えた方がいいよねこれ。あれ、グリコの方が守備力高い？いや、そんなことねえやな。ゴレムスのが守備力高い。アルミラージさん、仲間呼びがどれだけ与えるかだな。アルミラージ呼び。アルミラージ呼び。あれ、取れなかった？荷物いっぱい？アルミラージさん、ユニコーンの親はアルミラージやろ。あ、そうだね、そうだね。命令させろ、ちょっとあれだね、どのぐらいなのか。違うわ、ちょっと待って、作戦。仲間呼ぶ。一回攻撃ってことないよね、多分。何か一回攻撃してくれんだよね、多分ね。アルミラージさん、18回攻撃やろ。18回、そんなに？あれ、命令させろなのに命令させてくれないんだけど。ナッソさん、20個なのでよく考えてな。使えるものはどんどん使う、貴重なのは預けるしないとすぐ持てなくなるよ。そうだね。20個は意外にね、少ないんだよね。20って言うと結構持てるような気がするけどね。ドサンコさん、久々にハードオフ行ったらレトロゲーム機の値段がすごく上がっていて驚きました。そうそう、すごいのよ、すごいのよ。今もう全然売ってないよね、お店にね。ちょっとウイスキー足んなくなってきちゃうんで、ちょっと取ってきますね。ドサンコさん、セガサターンが3万円とか、わら。
アルミラージさん。ファミカセの値段上がってるな。ファイアーエムブレムガイデンが1000円超えてた。箱付きあるぞ。春さん。3万。だっか。ナッソさん。使用上命令させろは、毎回選ばないとダメなんですよ。めんどくさいですが、わら。いや、戻りました。なんだなんだ、コメントは3万高っ。ドサンコさん、カセットビジョンもすごい値段していますね。ちゃんと動く備品が昔あったのに処分してしまってもったいないことしました。がっくし。セガサターン3万はすごいな。それファミカセの値段がそうだね、1000円、ファイアーエンブレム回転1000円超えてた。箱付きあるぞ。1000円、ファイアーエンブレム裸でも1000円超えてる。アルミラージさん、容量悪いから酒とか用意してから始めないのだ。あれよ、ウイスキーだけ用意しないでスタートしちゃったみたいな感じよね。他のコーラとかある方は用意してるのにさ。3万高っ。使用名状命令させるは毎回選ぶ。あ、そうなんですか。カセットビジョンもすごい値段しました。そうなんだ。アルミラージさん、ビジョン4台ぐらいかな。炭酸だけ飲みはやだよ。カセットビジョンがそんなにすんの。スーパーカセットビジョンって全然見ないから。スーパーカセットビジョンも並んだら、アルミラージさん、ちょうど仲間呼び試せるやろ。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、仲間呼び試せるだろう。あ、そうだね、試せる試せる。よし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 。おー、アルミラージさん、プシューってへこくな。へへ、こいてねえや。結構ダメージ与えてくね。これすごくない？リノッカさん、カセットビジョンジアが悪なしで3000円くらいで売ってた。あー、それ多分買いだと思いますよ。3000円。しかもだってカセットビジョンの頃ってあれ AC アダプター別売ですからね。アルミラージさん、仲間呼びあまり MP 減らんな。あ、そうなんですか。MP 減るんだ、仲間呼びって。お、グリコンがレベル16まで来た。アルミラージさん、アルミラージの突撃波強いのです。おー、なるほどね。アルミラージがあれ突っ込んで、突っ込んでくるってことなの？カセットビジョンジュニア3000は安いよ。特技 MP 減るやろ。特技 MP、あ、そうなんだ。おー。リノッカさん、そうなのか、買っておけばよかったかな。そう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 、それはね、すんげえお買い得よ。アルミラージさん、ユニコーンの親はアルミラージやろ。あ、まあそうですね、そうですね。うちはカセットビジョンが3台で1台じゃん。しかも箱付き、わら。ドサンコさん、逃しましたね。ディスクシステムが本体しかないやつで2000円だったのでスルーしました。あー、でもね、ディスクシステムね、そのぐらいが多分今相場なってきちゃってますよ。2000円ぐらいが相場かな。1000円台ぐらいだったら結構お買い得だと思いますよ。アルミラージさん、攻撃力のグリズリーがヒャド唱えてるぞ。ヒャド唱えてる。攻撃なんでやってんだろうね、あれね。で、ディスクシステムをバージョンというか中の基板が1から5まであるのかな。1、2とかっていうのが、
1基板2基板とかっていうのがもうレアなんで、2000円でも全然買えるし、アルミラージさん2000円だったらもうお得です。リノッカさん、その時ディスクシステム初期型が900円で箱付きだったのでそっち優先した。そうなんですね。まあそれはそれで超900円はねすごいよ。箱付きで900円はすごいと思う。全小部さんこんばんは。あんこそば、全小部さんこんばんは。市場的にそんなにあの初期型って値段ついてないんだけども、あの台数が少ないから出回んないのよね。アルミラージさん、さっさと下の総意って強い敵で経験値稼げ。あ、ナツコさん、小部さんこんばんは。階層によって違うんだ敵が。あ、全小部さん挨拶したよね俺多分。全小部さんナツコさんこんばんは。オッケーオッケー、最下層で戦った方がいいのか。リノッカさん、これが一番下かな。前後期で値段付けしてないですよね。わら、値段付けそうそうしてないのよ。だからここクリアしたらさらに次のメタルデルエリア行けるやろ。ここね、でも大会クリアしないと、別のエリア行けないのよ。大会戦わないといけないんだよね。もうクリアできると思うから次戦っちゃいましょうか、戻ったら。瀕死じゃねえかゴレムス。アルミラージさん、最下層にメタル出るのや。全小部さん、アルミラージ軍団派作れましたか。まだ全然作れてない。ナッソさん、ちなみに最下層派音楽変わるから。わら、アルミラージさん、さっさと下の層行け。ゴンベイさん、年末購入できたテリワンスプハ3割引きだったけど誰か購入しましたか。多分それで買ったんじゃないかな、ゴンベイさん。なんかね、安かったから買ったんだよ。多分年末に買ったのがこれじゃない。あの配信用に買ったんじゃないんですよこれ実は。なんか安かったからだと思うんだよね多分買ったのがね。セールかなんか入ってたんだよこれ。だから多分それで買ってると思います。アルミラージコスケさん、これ8階層の8階まで、地下じゃない、地下かわかんないけど、8階まであるのうちの今7階なのよ。8まで行ったらもう戻るゾーンじゃない。アルミラージさん、テリワンスプいつの間にかスマホのアプリストアなくなったな。あら、なくなってんだ。あら、じゃあダウンロードできないの。あ、そっか、ユニコーンが。アルミラージさん、スイッチだけや。ナッソさん、しかもって出てるでしょ、わら。だから7、8分の7って出てるじゃない。それで8分の8に行っちゃうともう戻るところになっちゃうわけじゃないということでしょ。ナッソさん、言ってんだけど88まで行って OK。 88まで行っちゃって大丈夫なの。OKOK、じゃあコンベイさん、行きますか。私はスマホから購入しましたが。ナッソさん、敵出る、わら。スマホから？おー、88って戻るエリアじゃないの？なんかあのイベントがあるエリアじゃないの？違うの？リノッカさん、88マーク 2SR 以降。あ、大丈夫なんだ。アルミラージさん、アンドロイドのアプリストアにはなぜかテリワンスプなくなってました。あ、そうなんだ。なんだろうね。これでももう大会さ、こなして次のエリア行っちゃった方がいいんじゃないの。ここのエリアでやってるより。全小部さん、本当だ、音楽変わった。ん？本当に変わってる？88マーク 2SR 以降。何の話？ナッソさん、それもありですな。それもありですな。何の話なんだろう。ああ、エリアじゃなくて大会ちょっと勝ち抜いて。アルミラージさん、戻りますよ。もうベホマ覚えたのか。
ベホマはユニコーンは覚えてるでしょ。ユニコーンは覚えてるよ。ベホマ。アルミラージさん、アルミラージが親だと優秀。そうだね。ちょっと一旦戻って大会ちょっと一個こなしておきましょう。で別のエリアちょっと開放してもらっていきましょうよ。アルミラージさん、何わろとんねん。何わろとんねん。俺が笑ってたの。薬草いらねえよ。あ、そら、ちょっと冬眠さしとかねえとな。冬眠のシステム今までねよく分かってないけど、まあとりあえず冬眠さしとくよ。でちょっと売りに行ってきますよ。アルミラージさん、島国の人間って意味やろ。島民派。島民？島民？違うだろ。違うだろって意味わかんねえよ。魔法の聖水は持っといても良さそうだよね。毒消しと2個ぐらい売っとくか。万消しといらんやろ。月桂樹の葉っていまいちよく分かってないんだよね。アルミラージさん、北海道なら道民またハド3個。ああ、そういう意味？考えてなかった。アモの餌はいいか、売っちまうか。あんまり効果ないし。じゃあちょっと大会やっちゃいますよ。何クラス？ E クラス？ B クラス？ちょっとあれ、新しいエリア開かないとね。で、ちょっとお金預けとくか。2000ゴールドを持ってるよ。でも大して使わないもんね、この世界ね。だから攻略以外派、預けておけば良い道具。あー、なるほどね。ちょっと待って、ちょっと待って。でもこれ使うものばっかだもんね。とりあえずまだいっか。世界中の派預けてでもいっか。使わねえだろ、世界中の派。使わないのかな。ちょっと若干不安なんだけど。そんなにさ、預けるような宝物持ってないんだよ。アルミラージさん、キメラの手羽先は一つでええやろが。そっか、三つも四つも持ってたか。オッケーオッケー。そんなに持ってたんだ。世界中の葉もちょっと預けとくか。そんなにね、必要な時に取りに行くだよね。これで行きますか。オッケーオッケー。ちょっとやべえやつ後ろに連れて行ったら楽勝でしょ、これ。レベル上げに持っていくのはキメラ一つでよい。そうだね。よしよし、じゃあ行きやすい。図書館じゃねえかよ。図書館じゃねえかよ。アルミラージさん、木村の手羽先だけでいい？木村の手羽先。次が？これクリアしないのが星ついてないやつか。D クラスだよね、多分ね。D クラスか。あー、お金置いてきちゃった。お金かかんのか。ちょっとお金取り行こう。ナッソさん、19個も荷物空きますよ。わら。19個も荷物空き。ドサンコさん、ゴールドが、わら。ゴールドが足んなかった。必要なんだね、ゴールドね。必要ねえよ、こんなかと思ったね。もうちょっと、もう1回戦ぐらいいけるかもね。結構レベル上げしてるからね。アルミラージさん、ダンジョン行け。金入るやろ。
で、そうなんだけどさ、ちょっとレベル強いところに行って魔物もいい強い魔物を手に入れたいから、ちょっとエリア別なところ行きましょうよ。さっきのところじゃなくて。これ前負けたんだよね、確かね。アルミラージさん、ヨシオさんは、ヨシオハンを覚えました。やめろ。まあ楽勝でしょう。さすがに大会中は仲間なんないよね。そんなに道具開けない、道具使えねえか。ナッソさん、なら大会ガンガンやって扉を増やしていきましょうか。そうだね、仲間もね、選んでゲットできますからね、そっちの方がね。ユニコーン、なんだかんだってこの子だけプラス3だからね。獣プラス3、強いわけだ。ナッソさん、ならない草てか、大会作戦以外操作できない、わら。大会作戦、大会作戦以外操作できない、大会作戦以外、大会は作戦以外操作ができないってこと。アルミラージさん、ガンガンにしとけ。ガンガン、二人はガンガンにしてる。ユニコーンだけ命大切にしてる。キラーパンサーよ。僕は強くて気合弱いけど、それだけさ。クマがヒャド使ってんぞ。わかんない、ガンガンにしてんだけどね。あ、しまった。ボタン押しちゃった。ガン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 命大事にしてんだけどね。アルミラージさん、ユニコーンもガンガンにせな、仲間呼びせんぞ。そっちにした方がいい。でもさ、回復してくんないじゃないの。届かなかったって言ってたよ今。届かなかったになったよ。命大事にした方がいいんじゃない。ヒットポイントの、あ、優勝だって。優勝したぞ。アルミラージさん、アルミラージも忙しいねや。来ねえのかよって感じだね。大会勝ち抜きした。おお、テリー殿、 D クラス勝ち抜きおめでとう。王様がお呼びなのだ、ついてきてほしい。おお、テリーよ、よくぞ D クラスを勝ち抜いた。今後は C クラス以上を受けることを許そう。と言いたいところだが、実はテリーよ、力と怒りの部屋の旅の扉の様子がおかしいのだ。恐ろしい数の魔物が出現しておるらしい。これは主催国として見過ごせぬ問題だ。直ちに力と怒りの部屋に赴いてくれるのか。わしは忙しいのでこれで失礼するわ。ナッソさん、あとめんどくさいけど毎ターン作戦選ぶと性格が変わるんだな、わら。あ、そういう仕様があるんだ。従順になるとかあるのかね。この異変の原因をどうか突き止めてほしい。よろしく頼んだぞテリー。なんか次の扉が魔物が溢れかえってるってこと、まあ、ちょうどいいわね。まあちょっと行きますか、せっかく開いたんだし。もう上戻ってきちゃったし。アルミラージさん、命令させろ、恥主性なくなるで。自主性なくなる、あ、そうなんだ。
自分で考えなくなっちゃうの。なんだなんだ。怒りの扉に魔物が溢れかえっています。なんとかしないとこちらの世界も大変なことに。テリーさん、どうかお助けを。くるくる回ってるねテリーさん、ここが力と怒りの部屋です。右にある怒りの扉の様子がおかしいのですそれでおしまいかい。ナッソさん、ガンガンをどんどん選ぶと有望な性格になって効果が高い特技を使ってくれやすくなります。アルミラージさん、怒りの扉。あ、そうなんだ。なるほどね。怒りの扉、怒りだ、怒り。なんか雰囲気が違うね、床の様子とかが。キャットフライダー。アルミラージさん、仲間なんねえかな。賢さも影響する。賢さも影響するんだ。ミミズはいらないけどキャットフライは欲しいが、魔法トーン唱えるよねこいつ。うん、よっしゃー。キャツオ。ナッソさん、さらに性格が合わないとガンガン選んでても消極的になるのですね。全小手さん、そうなんだ。ギターゲットしましたよ。キャツオ。アルミラージさんオスやからヨシオやろ。キャツオ連れてきません。よっしゃー、なんか嬉しいね、仲間なるとね。久々だよね、最近なってなかったよね、仲間はね。ドラクエモンスターズなのにさ。キャツオ、わら。ドサンコさん、キャオじゃない、キャオじゃないんですね。キャツオだね。わら。アルミラージさん、ヨシオにしろや。なんでヨシオにすんだよ。ジェン、コベさん、ケツオ。ケツオじゃないよ、ケツオではないよ。ノーナメクジも初めて見た？ちょっともらってほしいね。ミミズはあんまり、ミミズはそんなに。オーナメクジもいらねえか。虫系扱いなのかね、どうなんだろう、オーナメクジって。アルミラージさん、不潔夫か。おー、でもなんかオスばっかだな。不潔、ケツオ違うわ。おお。ナッソさん、だから最初は面倒くさいけど毎ターン作戦選ぶで性格も意識しておけば良いかもですね。あー、でも配合しちゃうからね。オスに好かれるヨシオハン。オスばっか。おお、大なお、大なめ、大なめ。名前からある程度推測できないとさ、一覧取ってきた時分かんないから、ね、これ覇王ですね。おーおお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 おにするか、おおおおにするか。アルミラージさん、フェラオ。やめろっつうの、読まれてるよそれ。ドサンコさん、なめお。なめお、やめろってやめろって。オスばっかよ。おお、これもあれじゃない、なんかこのなんだ、青大将なんだあれ、なんかわかんないけど、青なんだ、違うな、ないな、使いまくっちゃってないな。ジェン、コベさん、お、お、なめやめろって、なんなんだよ。お、なんか毒。ユニコーンさんがキアリ確か持ってたよね、この子優秀だから。ジェン、コベさん、
ご自分でご想像ください。わら何なんだよ意味わかんないよ。つうかゴーレムが毒にやられるってどういうことなんだよ。物質だろ物質。スイッチ派関係あまりないけど、ゲームボーイで通信を見合いするとき派性別と性格が影響しており大変でした。あーそうなんだ。ダメな場合があるんだね。それわしぼっちだったからさ、そういう経験をしなかったよ。アルミラージさん、オルテガお尻なめ意味わかんない、意味わかんないよ。アルミラージさん、さっさと下降りろや。あ、そういう話？なんか一応見て歩きたくない？何かね、悪者かなんかやってんのかね。もう一回下行くか。とりあえずキャットフライも手に入れたからね。なんか全フロア歩かないと。アルミラージさん、最初の走破意味ないやろ。ミヤポンさん、マップ派全部見ていきたい派です。そうそう、俺もそうなんだよね。そこがね、若干こだわりなのよ。なんかね、ムズムズして気持ち悪い感じになる。コンベイさん、氷河魔人って合成か他国マスターからしか取れなかったんじゃない？しかもレベル18から39内の狭き門。あ、そうなの？全、コベさん、男女の性格も違いみたいなもんですね。全部見ていくかどうか。あー男女の、あーまあね、他国マスターから取る場合には。アルミラージさん、ケツ穴がムズムズ、いらん情報や。ナッソさん、他国マスターに影響するからね。そっかそっか、他国マスター。おお、じゃあちょっと他国マスターの時にあれか、手に入れた方がいい。18から39の狭き門っていうのはそのぐらいのレベルの時じゃないと取れないってこと？ちょっと他国マスターの時にちょっと気合い入れてやんなくちゃいけないね。燻製肉ばらまいて。燻製肉と骨付き肉はどっちがいいの？骨付き肉のがいいの多分ね。ポイズンリザートか。こいつ持ってないんだよな。ちょっと欲しいな、こいつも。おすくるな、おすくるな。アルミラージさん、燻製肉、略して。略すな。略すな。やめろ、その政治系卑猥チャンネルにするのは。ゲームチャンネルだよ。ここはゲームチャンネルなんだよ。ミヤポンさん、くせい、わら。くせい、そのぐらいでいいよ、そのぐらいでいいよ。くんく？くんく、それも大丈夫、それも、OK。アルミラージさん、くんせいやろ。なんなんだ、それ。なんだ、それ。しかも、あれだよ、ゲーム配信やってるけど、このチャンネル、皆さん忘れてるかもしれないけど、ゲーム修理チャンネルなんで、ゲーム機の修理チャンネルなんで。つうか、俺が一番忘れてそうだよね。全然、今日ちょっと若干編集しててさ、どのぐらいまでやってんかなと思ってさ、内容確認も含めて編集やってたら、久々すぎて編集のやり方忘れてた。あ、ゲーム修理チャンネルだったことをすっかり忘れていました。そうそう、ゲーム修理チャンネル、俺も忘れてた。ヨシオハンを修理しろ。
全、小部さん、修理動画の更新頻度か。吉尾さん、修理しろ。修理動画、そうそう、更新頻度が低すぎてるんだよね。2ヶ月ぐらいになってるんだけども。もうね、ちょっとね、恐怖的な感じになってるんですよ。全アイテムを回収して次の階に降りた時に他国マスターが出たら、僧侶なんですね。あ、そういうのあるんだ。アルミラージさん、吉尾さんをまず直せ。治んねえよ。このまんまだよ。治療法教えてくれよ。もうね、3回ぐらいね、いやなんかそのなんだろう、プレッシュスリーのやつのシスコンってやつでさ、エラー入ってるエラーログを拾うっていうのがさ、結局やるようにしたのがさ、YLOD って壊れてる理由が3個ぐらいあってさ、俺3台連続でなんだろう、プロトライザーの故障で壊れたやつじゃないのに当たっちゃったのよ。作戦カエントゴーレム死ぬぞって死んだ、わら。あ、死んでるじゃん。どうしたの、どうしたのこの子。これあれだよね、一回らせらんないよね。作戦、あれ命大事になってなかった。あ、ザオラル持ってんだ。オッケーオッケー、優秀だなユニコさん。全然大丈夫、全然大丈夫。3台連続でプロドライザー以上じゃないやつを修理してしまったのよ。2日かけてよ、1回の修理で2日間ぐらいかかるのよ。なんかプロドライザー交換ってさ、なかなかめんどくさくてさ、もう外れを2回引いちゃって、なんかもうね、結構トラウマよ。まあそういうのもありながら、いろいろその調べることもありながらでね、ちょっと長々なっちゃったけど、やっと上げられそう。明日完成すれば上げられる。ただちょっと明日上げるかどうかは分かんない。ナッソさん、画面水にあると危険だね。顔本当なんで連打してたよ。普通に連打してた、喋ってたから。まあ、とりあえずプレス3終われば、たくさん動画は上げられんすよ。ネタはたくさんあるから。リノカさんのやつあれやってみてえな、ディスクシステム。つうかディスクシステムはね、買い集めてるのがたくさんあるから、ちょっとプレゼント企画でやろうかなってずっと言ってたんだけども、全然やってなくて、プレゼント企画やるやる詐欺になっちゃってるから。ちょっとディスクシステムの動画を出した時にちょっと絡めてプレゼント企画を。リノッカさん、ディスクシステム会長ですわ。あ、本当ですか。モーターに集まるなんてあれだ、そんなに気にしなかったわ。俺てっきりあれよ、なんか Windows 側の問題に。そういや2000人超えた時にやるって言ってましたっけ。そうそう、全コベさん、そうなのよ。やるやる詐欺をずっとやっちゃってるのよ。ディスクシステムなんかさ、直して売ったってさ、大して金額なんないからさ、いつも見に来てる人たちにばらまきたいわけよ。全コベさん、すっかり忘れてました。わら。より完璧なやつ、あれリノカさんにちょっと教わって、やり方をやれば、FD スティックでも吸い取るときにね、完璧な状態で、より完璧な状態のディスクシステムが出来上がるからさ。メトロイドが今までのやつだと FDS スティックでデータの吸い上げができなかった、吸い出しができなかったのよ。吸い出しでいいのかな、吸い出しできなかったのよ。なんでって思ってたんだけども、 Windows 側の問題なのかな、バージョンの違いの問題なのかなってずっと思ってたんだけど、ミノッカさんからモーターの調整しないとダメですよって言われて、そんなのあんだとか思ってさ、ちょっとまあそれちょっと試してみますよ、ちょっと何台かね。
もう疑ってるわけじゃないけど、真偽も含めてちょっと動画にするときにさ、ちょっと嘘情報っていうか偽の情報を流しちゃうとさ、ちょっとやってもいかないんじゃねえとかって怒っちゃうし。ファミコン本体派持ってるので、ディスクシステム本体あれば子供の頃の夢が叶います。あー、そうだね。一応プレゼント企画バンバン出すんだけども、一応ライブ配信でね来てる人っていうのをやっぱちょっと優先したいのがあるんで、別枠なりなんなりちょっと調整しようかと思ってます。リノッカさん、検証大事。そうそう、検証ね。そうそう、プレス3のやつもちょっとなんだ、深くあげて。イヤホンさん、モーターの調整までやってる動画は見たことないですもんね。そうそう、ミヤポンさん、それよ。ディスクシステムのソフトがハードオフに売ってないので、アンバサダーとして何とかしてください。わら。おじさん、ディスク自体は一つも持ってませんが、わら。ディスクシステム俺すんげえダブってるのがあるから、つけますよ何個か。ご存知の通りだいぶ黙ってる、ダブってるんで。かぶんないのちょっとソフトつけますよ。あ、ディスクシステムのソフトもハードオフに売ってないで、アンバサダー便利ですね。なんとかしてください。何もできないっす。かぶってる、かぶってる、かぶってますね。またかぶってますね。あと参考さんと全コービさんのコメントが若干かぶってますね。そうだ、 SD スティックで、それで吸い出ししにくいソフトがあるんだよね。メトロイドとかあれなんだけども、俺もメトロイドが吸い出ししたくてしたくてしょうがないのにさ、吸い出しなかったのよ。あ、島嬢さんこんばんは。でネット見たら、メトロイドうちの歯できましたよ顔。あ、本当ですか。なんかディスクの状態とかもあると思うんだけども、なんかしにくいソフトのうちの1位ぐらいらしいですよ、メトロイドは吸い出し。まあでもモーターの方調整してできればね、それがね。でそれが一応ちょっとうまい具合でね、簡単なやり方っていうのがね、ちょっと難しいやり方だと困るけども、ちょっとや簡単なやり方っていうのも、もしかしたら難しかったらちょっと探ってみてね、ちょっと簡単にできる方法っていうのも何台かあるし、うちは。あとやるやる詐欺で言うとね、ゲームキューブ10台ぐらい。ドサンコさん、こんな吸い出しできるアイテムあるんですね。あ、ドサンコさん、FDS スティック、ご存知なかったですか。結構昔、2年ぐらい前にわし動画上げてんだけども。リノッカさん、ディスクシステムのカバー外せばモーター調整できるので楽ですね。あー、そうなんだ。あー。志村嬢さん、水出すに軟水とかあるんすね。水出すに水とかあるんですね。前に動画にしてましたよね。そうそう、結構昔にね、初期の頃だからね、多分おすすめに上がってこないと思うんだよね。なんで検索して見っけて見てもらえると、初期の頃なので編集もすごい雑で下手くそで、見るに耐えないかもしれないですけども、FDS スティックについては触れてるので、あそこら辺もちょっとね、ちょっと今回機にちょっとリマスターじゃないけど、ちょっとしてもいいかもしれないですよね。そのモーター調整のやつもさ、含めて。ドサンコさん、多分その動画はまだ見れていないです。最近おバイオばっかりやっていたので、様子べをあまり見れていなかったです。おバイオなんですね、そうなんですね。全、小部さん、昔の動画の三味線の曲好きなんですよね、わら。あー、まあでも最近の曲も三味線かな、なんか。で昔のやつはなんかなんだっけ、アイムービーのやつの音も割と好きなんだけども、アイムービーがMac とかしか使えないんだよね。で Windows でやっちゃってるから、ちょっと外の曲は使えないんだよね。あれなんかすごい便利なのよ。曲の幅やると、曲の幅でちゃんと音をね、最後まで締めてくれるのよ。
あのなんか、Mac とかさ、あの iPhone でやるやつ。ナッソさん、今のところうちの歯全部吸い出せてますね。ナッソさんすごいね、それね。うちなんかメトロイドで吸い出し止まっちゃって、なんか全部やってないんだけど、全然。あれ吸い出せばさ、ディスクシステムじゃなくて、なんだ、レトロフリークに入れられるからさ、ディスクシステムなしでレトロフリークでゲームできるのよ、FDF2 スティックで一回吸い取っちゃうとね。ディスクのゲームなんかやんないじゃん、こんなのさ、変な話、用意してさ、でもそれができるようになるから、めちゃくちゃいいのよ。あれで FDF スティック吸い出しだけならば、後期型でもできたよね、ディスク。全小部さん、モンキーマジックと吉田兄弟のチャンゲって曲を思い出させてくれる。あ、そうなんだ。ナッソさん、未だハッカー系のソフト派試してないですが、わら。リノッカさん、吸い出し派全部できます。未だハッカー系の、ああハッカージュニアのね、ハッカージュニアも多分できると思うんだけどね。吸い出しは全部、あ、本当ですか。で、俺が動画出したあたりは、なんだろう。ギアの調整を取り扱ってる動画がほぼなかったのよ。で、俺、ギアの調整のやつは何だっけな。自分で発見したわけじゃねえよな。サイトで見かけたのかな。サイトで見かけたのかな。なんか YouTube の動画で一生懸命ね、ギアの調整抜きの動画を見てて、治んねえ治んねえと思ってたのよ、ずっと。ベルト引っ掛けて、ヘッドの調整だけやってる動画しかなかったの、俺が。で、そのギアの調整を取り扱ってる動画がなかったから、それを上げてみようと思って上げたんだよね。そしたらその後いろいろとなんかいろんなサイトでも使うような、そのなんだろう、ヘッドの調整じゃなくて、なんだ、ギアの調整を取り扱うサイトがいろいろ出てきてて、 YouTube のやつはあんま見てないんだけども、あ、なんだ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 、でもなんか誰も俺の動画参考にしたとかって一言も書いてないので、まあ俺も他のサイトをパクってやってるわけだからあれなんだけども、ギアの調整は多分わしが割と広めた感触はあるかなと思って。あ、ちょっと待ってね、猫がご飯をくれと言ってるので、ちょっと行ってきます。リノッカさん、どこを参考にしたって URL 載っけてないの。リノカさん、どこを参考にしたって、URL 一応ね、忘れてなければ載っけてるんだけども、載っけてない場合もあるかもしれない、忘れちゃっててね。でもなるべくね、情報元は載っけるようにはしてます。元から割と載っけてると思うんだけどな。ただね、こうなんかいっぱいいっぱいになっちゃってて、概要欄の方のをあんまりちょっと手つけてなくてやってない場合がたまにあったような気がする。なんかなんだろう、俺のやつパクったじゃねえかってとつられるのが嫌でさっていうと、あとなんだろう、その情報を発信してる人を無視してやるのはちょっと良くないなと思って、そこら辺になるべく載せるようにしてるんですけどね。ただ参考にさせてもらったっていうのの、使っていいですかっていうのは許可は取ってないです、一切。
なぜかっていうと、一生懸命やってもそれダメだって言われたら動画上げられなくなっちゃうんで。そもそもそこら辺は多分ね、著作権とか引っかかってか、かかってないと思うんで。一応引用はして、引用元は載せるみたいな感じですね。リノッカさん、収納のやつ許可取ってましたね。あ、そうですね。さすがにね、なんかこうすぐ返信くれるそうな人だったりとかっていうのは、一応許可取ったりはしてますね。割とコミュニケーション取れるような人はね。ナッソさん、ディスクって不調になりやすいし、カードも保存難しいから早めに吸い出しておきやしたくさかを。あ、ナッソさんな、それはね、賢いですよ。ツイッターですぐ上げてる人とかは、割と連絡がすぐつくので、一応許可は取れる範囲では取りますけど、すげえ放置されてるサイトとかあるじゃない？ああいったところにさ、許可してもいい、いいですかって聞いてもさ、返信返ってくるのがさ、2ヶ月後、3ヶ月後って、あ、ここか。すげえな、2000ゴールになってるわ。そうだとわしも困っちゃうからさ、そこら辺はもう引用元を使って、引用元はきちんとやって、って感じにしてますね。やっぱなるべくはね、そういうのはね、きちんとある程度礼儀もあるしやっておいた方がいいかなとは思ってますけど。あれよ、あとね、やっといたのがいいのがね、ドリームキャストだよね。GD ロムがさ、もうどうしようもないじゃん、あれ。どんどん壊れていくからさ。で、代用がしようがないからさ。できなくなっちゃうからね、ゲームがね。で、早めに吸い出して、わしなんかやってた SD 化とかって多分やった方がいいと思うんだよ。ナッソさん、吸い出しておかないと今やってるコンプ動画が更新不能になりそうなので、買おう。リノッカさん、あれ2枚組でも大丈夫なんですか？リノッカさんね、あれね、多分ね、大丈夫だと思うんだけど、まだやってないから正直分かってないんだよね。いけると思うんだけど。リノッカさん、スドハ何ゲームボーイまで認識するんですか？パソコン、俺のやつ64ギガでやってたかな。64ギガでやってるんだけども、64は認識してるね。SD カード。多分あれ、なんだっけ、フォーマットが？リノッカさん、1枚にいくつ入るんですか？ソフトが？64ギガですげえ入るよ。すげえ入る。30タイトル、40タイトルぐらいかな、俺持ってんの。それ全部とりあえず入ってるね。ナッソさん吸い出しておかないし、今やってるコンプ動画、ああ、更新不可、ああ、なるほど、なるほど。それありますよね。動画作成しててね、途中で止まっちゃうとね。どのぐらい入るんだろう、ちょっとそこら辺わかんないんだけども。すんげえ入るよ、64でも。そもそもドリキャス、そんなにタイトルないよね、多分ね。2枚組はちょっとやってみようかと思ってるんだけども、1個じゃなくてね、2、3個ぐらいゲーム、多分できないことないと思うんだよね。2枚組だとなんかきちんと判別してるからね、ドリキャスがあれね、勝手にタイトルつけて、あれなんだよ、タイトル分けて保存してるのよ、ドリキャス吸い出しの時にね。リノッカさん、メガドライブも素ド化できますね。メガドライ、あ、メガドライブも SD 化、メガ CD。 え、メガ CD もできんの？
それ知らない。マジで？え？それ初耳なんだろう。メガドライブ自体のなんだろう、エバードライブってやつはあるのかな。あれちょっとわかんないけど、今あれだよね、なんかゲームボーイとかもさ SD カード化してるじゃない。今っかさん、3万円くらいするけど。3万なんだ。全小部さん、え、できるんですか。それはちょっと気になる。矢印メガドライバー、メガドライブはちょっと気になるね。ただちょっと3万だとあれかな、メガ CD 化を良いです。3万だとちょっとあれだよね。別にわし独身だからやってもいいんだけども、なんかこうあんまり手が離れ、あの手がつけられないような感じの動画を上げるのもあれかなみたいな感じで。なんかセガサターンもね SD 化できるんだよね実は。もうなんか値上がりしちゃっててすごい高いのよ海外で。でアリエクスプレスとかで入手できれば結構安くできるじゃない。ドリキャスなんかも1万円ちょいぐらいできるじゃない。そのぐらいだったらさ、なんだろう、いいかなとかって思ってドリキャスは動画上げたんだけど、セガサターンがね、なんかどの辺だろう、どの辺だろう、3万とか5万とかするのかな、やっぱね。で、そのシステムがアリクスペースで買えるようになったらちょっと動画作ろうかなとかって思ってますけど。全小部さん、ドリキャスの素どかはかなりロマンありましたよね。黒石、あ、ドリキャス、あ、そうですね。ちょっとケースも買ったんでちょっとやってみましたよ。なんかかっこいい感じにするために。でセガサターンも多分ねちょっとやりたいと思ってる人いるんじゃないかなと。俺もすごいやりたいんだよね。サターンもできるんだ。でも高いね。そうないのよ、あんまり流通しないからね。でもねアリエクスプレスでね出始めると値段がぐっと下がるのよ。全小部さん、ヨシオハンは黒光りしたのが好きだとやめて、その誤解を招くような言い方やめてください。あれね、なんか割とね側もね丈夫で全然傷がつかないのよね。で見た目も結構綺麗だからさ、ほんといいよ。外装変えてよかったと思ってる、SD 化したタイミングでね。最近あれ、ドリキャス版の桜大戦全部手に入れたからちょっとやりたいんだよね。ナッソさん、なるほどね。こまめな情報収集は必要ですね。そうそうそう、わら、ワンダースワンのさ iPS 液晶化もさ初期の頃なんかさ2万とか3万ぐらいきっとアマゾンで売ってて、アリエクスプレスで売ってなかったんだよね。でそれ欲しかったんだよ iPS 液晶化。だってワンダースワンのカラーって全然見づらくてさ、もうしょうもないのよ。あんなんでゲームなんかできるかみたいな感じのぶん投げるみたいな感じのレベルになったんだよね。でそれがさやっとなんかアリエクスプレス出たと思ってさ、それもすっげえ昔に動画上げたんだけど7000円ぐらいだったかな、6000円とかそのぐらいだったかな。すごい下がったの、2万ぐらいだったのがやっとそこまで下がったのよね。腐った肉これ捨てるか。全小部さん、あれでも当時流行ってたわけですよ、わら。あれでも当時やって、あー、ナッソさん、そういう価格の情報はこのチャンネルで出ますか。あ、一応いつもねアリエクスプレスは巡回してるんで、値段下がった時には動画にしようともしてますよ。あとゲームボーイはね、ゲームボーイは修理の動画ちょっと完結した段階で SD 化の動画もちょっと上げようかなと思ってます。なんか、ドライブがいかれて読み込み不良のやつが実は、ゲゲさん、このゲーム派、今派中盤、初期です、全然初期です、全然進んでません。ナッソさん、なるほど。じゃここ見てたら大丈夫そうかな。顔、あ、もういつも趣味でちょっとアリエクスプレスは巡回してるんです。今ワンダースワンカラーの液晶ハリとアマで1000円くらいしか違わないのでアマで買うかな。
あ、アーマーで買った方が絶対いいっすよ。このゲームはチートないんですか？このチートゲームはチートないっすね。チート野郎だけどチートないんすよ。ちょっと残念なことにね。本当はチート使いたいんですけども。ナッソさん、まだまだですね。ケイケさん、始まったばかりですよ、残念なことに。まあ100時間超えますからね。燻製肉を、こい、あ、しまった。ポイズンリザートまだ仲間に死なかったんですよ。ケイケさん、チートがなかったらヨシオハンハ、ただの何です、ただのおじさんですか。あらららら、ケイケさん、まだまだなんですね。苦笑。そう、終わる気配が全くない。ジェン小部さん、猫ミヤポンさん、ヨシオさんを忘れました。ケイケさん、ヨシオさん、ただのヨシオパンツ、ただのヨシオパンツ。どういうことなの。ゾンビ犬から好かれるなんて、おしおし、もう女の子だね。ゾンビの女の子、アニマルゾンビだったっけこれ。ケイケさん、アニゾコ、アニゾコ、今日は何色のパンツですか。今日のパンツの色聞くの。アニゾコ、つかその情報いらなくない。緑だったわ。セクシーグリーンですね。あら、ドッケストを持ってたか。ナッソさん、ま、エンディングまで入けるとは思いますが、こだわりのモンスターを作るとなればそれなりに時間かかると思いますね。そうだよね。ケさん、グリーンといえば昨日の誰かも。昨日の誰かも。あれ、もう大丈夫か。わし、昨日グリーンだったっけ。同じパンツ履いてるわけじゃないよね。ポイズンリゾートはなかなか手に入る仲間になんないよね。ケイケさん、昨日はボスさんも緑。あ、なるほどなるほど。あ、おそろいではないけど。リノッカさん、今日もクレープ屋さんをストーキングしてきたので、そのうちクレープカーの写真を渡すかも。あ、リノッカさん、ええ、もう全然いただけると助かります。クレープ屋さんをストーキングしてきたの。チョロさんを見つける捕まるために。ナッソさん、ある意味クリア後が本番ですかね。わら。あー、ケイケさん、そもそもなんでゲーム配信なのにおっさんのパンツの話をしてるんですか。ゼン小部さん、今度はクレープ屋さんの前から実況ですね。わら。そもそもリノッカさん、チョロさんいなかったですね。そもそもなんでゲーム配信におっさんのパンツの話してるんですか。知らねえよ。知るか。俺が知らねえよそれ。今度はクレープ屋さんの前が、そうですね、クレープ屋さんの前から配信しますね。チョロさんいな、あ、そうなんですね。リノカさんはクレープが好き、クレープ好きみたいな感じ。わしもね、たまにちょっと食べますよ。スーパーの前とかにあるクレープ屋さん、割と好きかも。割と好きっていうか、クレープ嫌いな人いないよね。あんな美味しいもんないよね。昔
昔さ、海水浴場に行った時にさ、うちのお兄ちゃんがクレープ屋さんのところに寄ってさ、クレープを買ってくれたんだよね。ぜひ、後ろにチョロさんを入れて実況してください。わら、けいけさん。クレープ美味しいですよね。リノッカさん、最近塩分制限しているので甘みを取るようにしている。わら。チョロさんは、ぬしさん、クレープ作って。KK さん、クレープ美味しい、本当美味しいよね。最近塩分制限してるので、甘味を取るようにして、あ、そうなんですか。ぬしさん、クレープ作れねえや。あんな美味しいもんじゃ作れません。もう、うちのお兄ちゃんに海水浴に行った時に、なんかお店に帰りだったと思うんだけども、寄ってくれてさ、その時に食べた初めてのクレープがさ、この世のものとは思えなかったよ。あの作り方もそうだけどさ、くるっとか回してピラピラのやつでサッサッサッってやって、なんかね、生地やってさ、あれ見た時に何かと思って、そして食べるのがこのうまさみたいなありえなかったね。けいけさん、もうびっくりした。クレープ焼くとき慣れるまで大変そう。そう、あれもう熟練の技だからね、くるんと回してね。リノッカさん、今日墓場でクレープ屋やってたよ。マジで、マジで、お客さん来たのかね。墓場で、まあ一大レジャーだからね、墓参りとかね。けさん、主さん、は猫なのに食べられるの？食べられるよ、食べられるよ。猫じゃねえから。そういうこと言ったら元も子もないか。けいけさん、今日も墓場で運動会。墓場で運動会、なんなのそれ。なんかの歌であったよね。ぜん、こべさん、お墓参りの季節だったんかな。あー、でもまあ、犬用のクレープ売ってますね。志村城さん、ドラゴサイバールのように使っておりますからね。そりゃ美味しいですよ。あー、けいけさん、ね、猫なのに猫じゃない、混乱中。猫なのに猫じゃない、猫です。こべさん、すいません、北郎ですね。北郎か、猫です。すいません、ちょっと混乱させていただいて、してしまって。猫でした。忘れてましたよ。設定忘れてたよ。ナッソさん、なんかの歌ってきたろうです。きたろうか。アルミライスさん、忙しくなったのかね。メメとか出てくるかな。ケさん、あんまり。お詫びにパンツの話をお願いします。なんでパンツの話しなくちゃいけないんだよ。はあ、仲間あったおっさんだけど。志村城さん、週末っすからねー。ぜん、こべさん、アルミラージさんがいないと寂しいよしおさん、わら。アルミラージさん、おるで。いんのかよ。ぜん、こべさん、ギター。来たある。アルミラージさん、ドラゴスライム来たよ。なんかあかんのか。いんのかよ。けいけさん、逆ギレするくせに笑い。逆ギレするくせに。逆ギレしないですよ。普通に消えてるわけですよ。ミヤコンさん、配達中ですかね。配達中だよね、多分ね。稼ぎ時だね、金曜日。ミヤコンさん、あ、いた。わら。ね、アルミラージさん、ねえだが、さっきから見てるがな。見てんのかよ。ナッソさん、おっさん草なんだかお。おっさん来やがったよ。ドラゴンスライム、アルミラージさん、パンツの話してたやろ。なんなんだよ、そこに食いついてどうすんだよ。けいけさん、光のドレスとルトランのやりとりはニヤニヤしてました。そうなんだ。ああ。お前なんかあれ後で見返したら面白かったよ。何やってんだよこの人たちとか。アルミラージさん、ゲゲゲのゲイとか。ゲゲゲのゲイじゃねえ、ゲイじゃねえじゃん。ドノーマルだから。へじゃないよ。炭酸炭酸。ふう、氷がなくなったな。でも急に暑くなったからね。今日もさ、そこまで何日か前の気温じゃないけどさ、もう T シャツ短パンだもんね。ナッソさん、ナナもチート解禁。顔、けいけさん、昨日も4、5のつながりの見てる戻らないのやりとりもニヤニヤしてました。そうなんだ。
7もチート解禁。7は一応チートできないこともないけどやんないっす、でもちょっと戻れないのがあるとちょっと困るんだよな。でもあれだよね、イヤホンさん、お6の BGM だ。え、6の BGM なの？なんでそういうの分かんの？そこら辺が全然分かんないんだけど、なんで皆さん分かるんですか？全小部さん、プロアクションリプレイを使う？なんか持ってんだよね。ケイケさん、このフィールド音波のトラウマですな。あのトラウマ？トラウマなんかあったっけ？7をさ、どうするかだよね。プレステ1の実機でやるか。おチートはクリア後解禁ですか？チートは、一応はやらない方針だけども。トラマナ。トラマナ。ケイ、ケさん。トラマナ、チート野郎を彷彿させます。チート野郎。ナッソさん、なんでって言われても、聞けばわかるとしか言えない。なんで皆さんわかるんだろうね。全然わかんないな。ほんと困るわ。全部ね、ドラクエの曲だと思う。ドラクエいくつかって言われても困っちゃう。ケイケさん、ドラクエ6イコールチートやろう。おめえがね、おめえがかぶっちゃったよ。リノッカさん、まあテリーが出ているからやろ。ケリーが出ているからやろ。なんかさっきそういえば、ああ違う。ミヤポンさん、ゲームだけじゃなく、ちゃんと音楽も楽しんでるだけです。誰かさんと違って、わら。アルミラージさん、ほらチートの曲だぞ、泣けよ。ケイ、ケさん、ヨシオさん、ミヤポンさん、治ってますよ。すいません、ちょっとマイクが倒れちゃった。小部さん、なんかマイクが。そうそう、マイクがマイクスタンドから倒れたんだよ。マイクスタンド上に倒れた。アルミラージさん、ほろ苦い曲だよな。泣けよ。泣かねえよ。何がほろ苦いの？何がほろ苦いのさ。ドサンコさん、昨日のアーカイブをまだ見れていないのですが、何があったのかなんとなく察しました。そのチート使ったらみんなから侮辱されまぐ、みんなからっていうか。アルミラージさんからすげえ侮辱をされたわけだよ。しかも、ヨシオイコール、チート野郎になって、ずっと侮辱されたんだよね、マジか。悲しい感じだよね。だって、しょうがなかったじゃん、でも全然歯が立たないんだもん、あれ。ケケさん、トラマナもないと言い張りレンジャーが。持ってたからね。持ってねえよ。トラマナなんか見てねえよ、ドラクエ6になってからとかっつって。散々なんか文句言ってたのに。手元調べたらトラマナ持ってたら、レンジャーが持ってたらつつ、意味わかんねえよ。泣きたいよ俺も。ボロボロだよ。 HP ゼロだよもう。ドサンコさん、あそこまで育ったのに歯が立たなかったんですね。さすが裏ボス。ケイ、ケさん、しまいには心折れたとか。そうそう、心折れてたからね。ここのボスヨシオさん、誰か分かってないかも。顔分かってないね。分かってないね。わし分かってない。何？そうそう、選択をね、まま違えちゃったのよ。はぐれメタルの悟り
を取った時に、ミレイユに使っちゃダメだったの。見てる方は拍手しようと思うにも手が動きません。誰もパチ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 の拍手が起こなかったの。びっくりしたわ。でも拍手もらっても困っちゃうけどね。あんな バリバリチート使って拍手された日には、心が折れる。がっつり折れるよね。そう、あの、はぐれの悟りをミレイユじゃなくてハッサンとかドランゴに使ってれば、勝てたのよ。あれだけ育てたキャラ、あの、それなりに育ててたからね。で、間違えちゃったのよ、それをさ。間違えたのよ。ミレイユじゃなかったのよ。ハッサンにミラーアーマー装備できない発覚。あ、そうなんだ。でもあれではハグレメタルの鎧を装備できてたから、かなり使えると思うんだよね。でもあれがドランゴさんあたりは装備できんのかな。あそこら辺でね、仁王出しさせればね。お、この子仲間になってくれんじゃないの。ちょっとドランゴさんじゃねえかよ。卵とりあえず潰しとくか。で、仲間にしとこう。ケーケさん、あらあら、リノッカさん、玉を潰す。玉を潰す？なんか死んでるぞ。ケイケさん、ニラ玉。玉を潰す？何の話だ？ダメージ受けてないとあれで薬草の効果がなんないのか。敵にね。ナッソさん、6の BGM で怒りとクレバドランゴしかいないってならないんですよね。ならないよ、全然ならないよ。すごいね、でもそこら辺のね、全然ならない。なんでなるの。むしろなぜなるの。なんで受け流しなんかあんだ。これで回復させてあげると懐くんじゃないの。あ、仲間じゃねえ。ドラゴンキッミヤポンさん、ドラクエアイだろ。アイドラクエアイなんだ。すげえな、なんなんだこいつ。受け流しばっかりしやがって。ナッソさん、結構ボスのヒントなのに6やってればですが顔。もう結構ボスヒントなの。あんたそこにアイスあるか。よくやってるよね。あるかもしれないけど、ないかもしれん。なんでこいつそんなに強いの。なんか全然倒せないんじゃない。受け流しってやつが超強くない。なんかおお。やばい、この卵一個一個これ。リノッカさん、アンちゃん、アンちゃん、なんだ。ケさん、あの CM 好き。あの CM、 アルミラージさん、グリズリーがカウンターもらってるだろ。あのカウンターってか受け流しでやられちゃったんだよね。この世で我がシューズが最も繁栄すること、それが我が望み。貴様はわしちの卵を我が怒りに触れる前に立ち去れ。どういうこと。あ、テリーが来た。これテリーだよね。アルミラージさん、卵あるからだ。あら、くそ、ここにもないのか。なんだなんだ、なんだお前、魔物使いだな。ふ、剣もろくに扱えない腰抜けが。テリーだよね、あれね。確実にテリー。あれ、卵は全部壊れてる。ドサンコさん、玉を割るとか恐ろしいですね。ミヤポンさん、玉割ると恐ろしい。テリー操作してるのにテリーって、わら。で、あれテリーでしょ。
あれはテリーだよね。の大事な卵を全て割って、あれは確実にテリーだよね。今回のは貴様の仲間の行い。アルミラージさん、お前成長しても魔物使いのままやろが。あ、そうだね。アルミラージこそ魔物使い、大人のテリーみたいな。そうそう、大人のテリーよ。ドラクエ6に出てきたテリー。アルミラージさん、テリードクズ、ネタバレあり。そうだね。貴様の仲間の行い断じて許さぬ。仲間じゃねえけどね、本人だけどね。バトルレックス、これ仲間なるよね多分ね。ドサンコさん、引き換え券のくせに随分生きったお方でしたね。わら。え、引き換え券、あ、そっか、ドランゴさんの引き換え券か。アルミラージさん、卵割るとか元魔物使いの風情にもう剣毒図。そうだね。皆さん、昨日跳ね落ちしちゃった。ケイ、ケさん、たまたま。あ、皆さん、こんばんは。あ、もう、あれっすよ、寝落ちしちゃうんで大丈夫っすよ。ありならあれは本人で間違いないですね。チート使いまくっちゃったので、見ないでいただいて大丈夫です。KK さん、たまたまよくわかんないです。ありならあれは本人で間違いないですね。なんだろうな。ナッソさん、なんか省略してる言葉が多くて伝わってこないんだけど、なんかありならあれは本人で間違いないですね。アルミラージさん、魔王戦ではドランゴのが活躍してたのにテリー全く使えんからな。そうだね、ドサンコさん。そうだね。ところで、ヨシオさんはジャンク修理動画のカテゴリーって何にしていますか？あ、なんだろう、ポッドキャスト的なやつ？修理動画はポッドキャストに入れてないね。ショート集はなんかポッドキャスト、おお、バトルレックス仲間しますよ、しますよ。ドランゴでいいよね、ドランゴでいいよね、そのままでいいよね。ナッソさん、イナグングワさん、こんばんは。私も寝落ちしてました。まあ、あれですよ、見ないでいただいて大丈夫です。ジャンク修理動画はなんかヨッシーのおすすめみたいな感じにしてますね。アルミラージさん、ドラミアロ、ドラミアロ、ワタボー、魔物の数が増えたのはこの卵のせいだったんだね。イナさん、これで王様の頼みを解決できたな。こんばんは。ドサンコさん、動画公開時のゲームとかスポーツとか選ぶやつです。ナッソさん、さっきのテリーです。すみません、わら。けさん、ドラドラ。動画公開時のやつ何にしてるんだろう。なんか初期の設定でもそのままやっちゃってるから何やってんのかな。ゲーム関係にしてると思うんだけど、俺は。アルミラージさん、イナグングワさんの娘ちゃん見たぞ。ヨシオさん羨ましがりそう。羨ましがりそう。え、どういうこと？ドラドラ。ちょっと待って、俺の動画もうショートしか上げてねえよな、ほんと。修理動画とか言ってもう疑われるよね、ほんとね。ほんと修理…みなさん、かわいいよしょ。そうなんだ。俺ジャンル何にしてんだろう。ちょっと待ってください。あれ出てこないね。何にしてんだろう。アルミラージさん、親子配信できるぞ。最近親子でゲーム配信するとかあるからな。あ、カテゴリーはゲームですね。ゲームだけにしますね。こんなのがあれなんだね。ナッソさん、そういえば教養つべで初めて自分の動画が自分におすすめで出たのですが、そんなことってあるんですか？親子配信できるぞ。アルミラージさん、父娘でエンニメネタ話してるゲーム実況動画も見たことあるぞ。ドサンコさん、わざわざありがとうございます。プレイ中に余計なこと聞いてすいません。ああ、いえいえ、大丈夫、全然大丈夫ですよ。そなたの働きすでに聞けるんだ。とりあえず、ここはクリアしたのか。
お国、この国には世紀に満ちておるの。星降りの夜が近いゆえ、みんな生き生きしておる。私の米ほとんど読んでないな。ちょっと待って、ちょっと待って、ここのところだけ読んでから読みますんで。今羨ましい。昔はファミリー系でやってましたから、ゲームを配信しようかと目論んでます。羨ましい。吉尾さんのおすすめ動画が出てきたらタップしない方がいいんですよね。アルミラージさん、コメントが流れすぎて読めねえよ。関するコメデンスルー。ちょっと待って、だからここ読んでからちょっとやります、あのコメント読みますんで、羨ましい限りじゃの、ちょっとストップして、ちょっとストップして、羨ましい限りじゃの、この国には枯れておるで、しかし枯れてこそ見える美しさもあるというの。アルミラージさん、ゲーム配信派顔出しする必要ないからいいですな。よく見ればこの国は浮かれしのにも見える。クレープ食べたくなってきた。黙れっつんだよ。お前黙れっつんだよ。読めねえだろうがよ。ゲームチャンネルでゲーム進行してんだよ 今ならではですな。読めねえよ。よく見ればこの国は浮かれすぎてのみ見える。誰も彼も地に足がついてないというか、これ枯れ木の国の丘。アルミラージさん、好きなお寿司派なんですか。ケイケさん、黙れとは。志村嬢さん、ゲーム。もう全然読め、進まねえよ。進まねえよ。黙れ小僧。稲さん、金稼ぎてーな、わらわら笑い。全、小部さん、おちけつ。ゲームしてんだよ。ゲームしてんの。ケイケさん、クレープ作って。そなた、特に。おてんこ。おてんこだね。ケイケさん、あなたはよしお。じゃあもうコメント読むから、ちょっと待って、ちょっと待って、こう読んでないところからちょっと読みますから、ほんと止まってください。どっからだったっけ。ドラドラ。アルミラージさん、ガソリン代高いな。稲群賀さんの娘ちゃん見たと、よしおさん羨ましい。はあ、そうだね、かわいいよ、笑い。ケイケさん、今クレープって600円。稲さん、親子配信できるぞ。最近親子でゲーム、ああそうだね、それいいね。そういえば今日 YouTube で初めて自分の動画を進めてた。そんなむちゃくちゃあるよ、むちゃくちゃあります。本数が多くなってるんですね。ブロッコリーも高い。父っ子でインムネと話してる。アルミラージさん、そんなことある。たこ焼き食えてえ。わざわざスプレー中に余計なこと、ね、あ、全然大丈夫ですよ。私の米はほとんど読んで読みません。基本的に読みません。昔はファミリー系だってました。あ、そうなんですか。ゲーム配信しようかと思ったの。あ、そうなんですね。ガソリン高いと全て高くなるからな。ゲームさんね、ゲーム神奈川はガソリンいくな、まあ、伸びるのちょっと大変だと思うんだけどね。たこ焼きハラムーヘ。吉尾さんのおすすめ動画でタップ、タップしろよ、タップしろ。稲群具の娘ちゃんに関する米全する。じゃあ読めないんだっつうの。ゲームも進まねえだろよ。簿記のようも読みません。ゲーム配信顔出しする必要ないからいいですね。あー、まあそうですね。アルミラージさん、卵はこれまで戦後以降値段上がらなかったのが異常でしたからね。親子で VTuber 配信も。吉尾さんはどんな車に乗ってるんですか。好きなお寿司は何ですか。寿司のお寿司はとびっこです。貧乏くさいけど、すいません。黙れ、黙ってください。ゲーム、せーの、黙れこそ。アルミラージさん、ちゃんとリアクションしろや。金稼ぎてーな、わらわらわら、落ち着け。ほら読めよ。読まねえよ。クレープ作れねえっつって、ね、お天候いらない、こういうコメント。あなたはよしよ、意味わかんないよ。ガソリン代高い、そうだね、高いっすよね。三毛猫の猫だけはやめた方がいいですよ。今クレープ600円、あ、まあそんなもんだよね。玉ねぎも高い。あ、そうなんだ。ブロッコリーも高い。たこ焼き食いて。たこ焼きはそうでもないかな。卵も高止まり。あ、そうなんだ。ガソリン高いとすべて高く、まあ運送費がね、全部物流で動いてますかね、世の中ね。あの食品とかもね、みんな。花がガソリンいくら、今いくらぐらいだろう。俺なんかね、無制限のカードもらってるから、ガソリンカード見てないんだよね。ナットさん、170円ぐらい。考える自分自身の動画が自分におすすめされることあるんですね。何の意味があるのかわからないけど、ありがとうございました。アルミラージさん、輸送コストがな。そうそう、あれね、そうなんだよね。輸送コストがかかっちゃうから、もう物販関係全部上がっちゃうね。神奈川ガソリン170円ぐらいだと思うんだけど、ちょっと見てないんでよくわかんないですね。たこ焼きはラムウェア、そうなんだ。卵はこれまで戦後、あー、そうだね。あともやしもね、さっき量減って、今日久々にね、もやし買ったのに量がね、すごい半分ぐらいになってた。25円で
びっくりした。これ実質あれだよ、値上げだよね。ケさん、今はタイパとコスパが大事ですか？ヨシオさんはどんな車？今ね、仕事車しか持ってなくて、日産のノートですね。最近まであれ、BM… アルミラージさん、ブイブイ言わせてやめろよな。ケさん、アンパン5個入りも小さくなってる。BM の X3 をふんぞり買いながらブイブイはして、クラクション流しに曲がる、トリガー条項凍結しろと。ちゃんとリアクションしろよ。もう長くて読めねえんだけど、これ。三毛猫の猫だけやめた方がいいです。なんでですか？なんでですか？猫、それ、もう存在感がなくなっちゃうじゃないですか。自分自身の動画をするとアルミラージさん、ミニアンパン4個になりましたからね。意味わかんないけど、ありがとうございました。ああ、いえいえ。輸送コスそうですね。今はタイパとコスパが大切です。タイパってなんだろう。三重課税、小部さん、アンパンも5個入りも小さくなって、4個入りになってますが、重量変わりませんよ。トリガー条項ってなんだ。ミニアンパン4個になりましたね。ミニ四駆に見えたよ。ミニアンパン4個になりました。ミニ四駆に見えた。薄皮クリームパンとか4個、あ、そうなんだ。重量変わりません。あ、個数は減ってるんだけども、それはなんだろう、企業努力に当たるのかね。あ、なんか画面が暗くなってた。よし、全部読んだぞ。大変だった。ケさん、4個入泣きそう。なんかね、ケさん、ミニ四駆？ミニ四駆昔流行ったよね。そなたは特に浮かれているようじゃな、旅芸人が。わしは枯れ木の国の王者、皆を楽しませるのだぞ。枯れ木を退治王よ、早うマスターを見つけねば。それとも今回は出さぬか、ポッポ。あー、退治の国のマスターが、モンスターマスターが見つかってないんだね、まだね。で、アルミラージさん、旗四駆？旗四駆じゃね、旗四駆だよね、あれ。わかんなくなっちゃった、今、一瞬。枯れ木も今に見とる。今回こそは必ず。負け続けてんのか。タイジの国のマスターがね。テリーを飛んだ邪魔が入ったので、枯れ木の国のマスターが勝ってんのかな。国対抗戦のやつ。残念。残念。旗ヨークのね。じゃがよくぞ帰ってきてくれた。大量の卵を一瞬で消し去ったそうな。さすがはテリー、やることが豪快じゃの。さあテリーよ、今後は C クラス以上受けるがいい。 S クラス勝ち抜けばそなたは我が国の代表。ああ、そっか、今あれなんで、国の代表を決める大会に出てて S ランククリアすれば国の代表になれるのか。ビターサムライ、ビターサムライ、わかんねえな。期待しておるぞテリー。それではわしは仕事があるので、これで失礼する。いそいそ。お、なんだ、成長したのか。なんだなんだ。今の揺れは胎児が成長している証です。ニョキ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 になったね。ニョキニョキになったね。卑猥な単語をやめてください。なんか皆さん考えてるような卑猥な単語はやめてください。あちこちで地形が変化していることでしょうぞ。おお。ナッソさん、ストーリーが進みました。進みましたね。ちょっとあれ、もう一回ぐらい上のクラス行けるように絶対ね。あ、しまった、さらに下行っちゃった。ジェン、コベさん、ムクムク。ムクムク言わない、ムクムク言わない。ニョキニョキ派卑猥ではないのでは。ニョキニョキはまだギリ大丈夫。ちょっともう一回戦ぐらい勝ち抜けんじゃない。ちょっと旅の扉もう時間も時間なんでね。K11時54分。ポークビッツ派。ポークビッツはいらねえよ。ポークビッツはいらねえよ。なんだポークビッツって。とりあえず行きますよ。 C クラス以上受けることを王様は許さずぞい。大樹の代表になるには S クラスまでを勝ち抜くのじゃ。S クラスを勝ち抜いた者だけが大会に出場できる。いきなり S クラスを受けるのも許す。本当に？ではどのクラスを受けるのか。あれ、 C クラス？ C クラス？ K さん、立っても気づかれない。立っても気づかれない。本当ね、本当ね。入れても気づかれないみたいな感じだよね。何を言わすねん。志村城さん、ニョキニョキマンボウ。ニョキニョキしてる感じ、触がないからね。ニョキニョキになってる感じがないからね。何の話してんだよ。
C クラスちょっと行ってみますよ。500ゴールド結構あれだね、コストが高いね。ご来場の皆さん、格闘場へようこそ。新たな挑戦者が現れました。その名はテリー。ケさん、入れても気づかれないとは、苦笑。で、動かしても気づかれないみたいな感じだね。え？皆さん応援をお願いします。では第1試合を開始します。一番言われたらショックだったのは、届かないって言われた時はショックだったけどね。試合開始。いけんじゃない？見たことないけど。弱そうだよね。ケさん、動かしても気づかれない。応援できない。そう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 。全、小部さん、え、まだだよね？え、もう、え。届かないってどこに？どこに届かなかった？すごい。届いたやついたのみたいな。なえるわ。ケさん、ソーロー？ソーローとかってもうあれだよ、存在感がなかったからね。存在感がないのよ。わかります？向こう的なソーローとかソーローじゃないとかの前に俺の存在感がなかったのよ。ケさん、わかるようなわからないような。わかれよ、わかれよ、共感しろよ。全、小部さん、夜が更けるごとに下ネタが、わら。下ネタ政治系チャンネルやめて。共感人数ゼロかよ、ゼロかよ。共感しろよ、少しぐらい。ケさん、元気を出して。出ねえよ、元気出ねえよ。楽勝じゃないのこれ。 C クラスマスターテッドだって。ボックススライム。緊張するできないので早速始めましょう。なんで元気出ないんですか。元気出ねえよ。元気出たって変わんねえからな。ストーンスライムなんているんだ。結構なんかダメージがあれだね、来るね。88結構ダメージきたわ。ナッソさん、グリコの特技がもったいないですね。グリコの特技？ケさん、ストーンスライムから始めました。ああ、そうだね。そうだね。デン、コベさん、相手がいても相手されないという現実だってありますから。相手がいても相手されない、そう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 、そういうことよ。相手がいても相手されないという現実があるのよ。悲しいことだよね。こんな、なんでギラを唱えるんだよ、この子ね。あ、作戦でやろうかと思ったけど、ダメだった。ナッソさん、やっぱり呪文入らないかもね。カットした方がいいのかな。ね、呪文を、ストックが増えたらね。でもまあ、グリコは、全、小部さん、物理が強くて魔法を唱えてる。そうそう、物理が強くてもね。ケさん、気持ちの相性はどうにかできても体の相性はどうにもできませんな。ああ、そうなんだよね、ケさんね。
なんか冷静に言われるとなんか悲しい感じがどんどん増しちゃうんだけどもスカラか、スカラはちょっとやばいね。ルカニがこっちないもんね。あ、倒したら大丈夫。スカラはちょっとまずい。でもあれだよ、ユニコのベホノがまだあるから。悲しい時やめて、やめて、悲しさを増幅させるの。小手さん、気持ちすら離れると身体依然なんですよ。あー、まあね、ね。キテイリーたちは魔物の群れをやっつけた。よしよしよし、 C クラスもクリア。 C クラス、 B クラス、 A クラスで S クラスなれば国の代表だよね。そのぐらいいったらもうあれかな、喜びと知恵の部屋を王様が開けてくれたぞい。より強い魔物を旅の扉を待ってるぞい。88、2階だけ、2階だけ、いらっしゃい。まあ、とりあえず今日はこれで終わりにしましょうか。旅の扉が、2つ新たに開いたから、あと3つクリアしないよね。3つなんだ、3つなんだ。なんでその、いやいや拍手みたいな感じちょっと待って、まだ18だもんね。カンスト、18、18か。ゴーレムが遅いね。1回だけかよしかも2人しかしてくれてないよ。じゃあ今日はちょっとこれで終わりにして、昨日ちょっと遅くなっちゃったんだね。今日はちょっと早めに終わりにしたいと思います。明日はあれですよ、ミヤポンさんと、ナソさんもまたあれですよ、大丈夫ですかね。ナソさん、顔、名前が出てる、モンスターハンターライズのやつやりますんで、よろしく。千なんだどういう感じなのかな、それ受けるのは。ドサンコさんまだ無理かしら。お疲れ様でした。明日のモンハン楽しみにしてます。全国さん、お疲れ様でした。ドサンコさんまだ入らない。2進む数です。わら、2進数なんだそうなんだ、1010なんだ。ナッソさん、やった、久しぶりに最後まで見えた。あ、ナッソさん、お疲れ様です。アルミラージさん、結局キラーマシン作らずかよ。ケイケさん、お疲れんこん。ドサンコさん、結局まだ操作がさっぱりできませぬ。キラーマシーン作らずかよ。どうしようか、もう作ってもいいのかな、18でいいんじゃないのかなとかって思ってるけど、まあ次回ちょっと考えましょうか。乾燥とかしてたら結構かかっちゃうもんね。稲さん、KK さん、お疲れ様でした。あ、稲さん、お疲れ様です。今日ちょっと終わりにします。今日はミヤポンさん、今日モンハンの里食えやってねえや。あ、ミヤポンさん、あ、そうなんですね。俺なんかまたビルドカード作ってないや。ドサンコさん、でも分かんなくてもあれですよ、大丈夫ですよ、とりあえず我々も教えますんで。つうか俺が教えるレベルじゃないんだけど、ね、頭の飾り派たくさんあるんですか。そうですね、そこそこありますけども。作らんのかいな。今日作るの。ナッソさん、もう作っちゃうの。明日は OK です。人数がいっぱいなったら抜けますから。あ、でも人数いっぱいなったらば、あれミヤポンさんとこう分けてやってもいいですからね。ミヤポンさん、私とナッソさんでキャリーします。ドサンコさん、あー、そうですよ、ドサンコさん全然大丈夫ですよ、入ってもらって。ヨシオさんのやられる姿が見たいわら。あれですよ、一番見たいのはドサンコさんにダメ出しされる姿を見てみたいんじゃないですか。弾幕薄いよとか言われちゃうところ。ケさん、誰を見たらいいんですか。ワシオムとりあえず見てください。ワシオム見てください。オブスですか？あ、OBS ですよ、OBS です。明日もし、参加されるようでしたら、ドサンコさん全然大丈夫ですんで。罵られたいと。罵られたいと。そういう感じなんだ。ねえ。全然大丈夫ですんで、わしもなんか、ログイン状態から、ログインしたての状態から、ミヤポンさんと一緒にやってますんで。ミヤポンさん、ランクの高い人が入るとその人一人で倒しちゃうから。そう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 、全然大丈夫です。どんどんランクも上がっていくしね。まあちょっと人数多かったら二手に分かれてもいいかなと思ってますんで、ぜひよろしくお願いいたします。ナーソさんは配信やってないんだよね。だからミヤポンさんとわしの方で二つに分ければいいかなって感じもありますんで。小部さん、
とりあえず早めに準備だけしてください。あ、そうですね、ちょっと早めにしておきます。けさん、アルミさん派入らないの？アルミラッシュさん持ってないんじゃないですか？時間見てちょいちょいプレイしてみようと思います。あ、ドサンゴさん、ぜひよろしくお願いいたします。じゃあちょっと今日はこれで終わりにしたいと。明日はちょっと早めにログインしますんで、まあでも正式に始まるのは、10時スタートなんで、リノカさん一応そんな感じでよろしくお願いします。お疲れ様でした。あ、リノカさんお疲れ様でした。じゃあ今日はちょっと終わりにしますんで、お疲れ様でした。おやすみなさい。一応来週はキラーマシーン作りからスタートします。ミヤポンさん、オツでした。明日もよろしくです。あ、明日もよろしくお願いいたします。キラーマシーンカンストをね、ちょっと調べてもいいかなと思ってるんだけど、ちょっと調べてみよう。スタートできますように、わら、イナさん、ありがとうございました。あ、ありがとうございました。 OBS はね、ちょっとクリーンインストールしたから多分大丈夫だと思うんだけど ね。じゃあお疲れ様でした。おやすみなさい。ではまた。